広島手芸雑貨店レチェの向田です。本日もワンデーワンハンドメイド、略してワンハン、一日一つの手作りをご紹介しております。本日はですね、アクセサリーではなく靴をリメイクしてみたいと思います。はい、いらなくなった靴とか、そういうものをご用意して、はい、では早速どうぞ。やっていきたいと思います。まず靴を用意します。こちらはですね、ちょっとパーティー用に買った靴なんですけど、テカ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 してるので、まあ、普段履くこともないので、ちょっと、リメイクしてみたいと思います。まずですね、黒いレースを用意します。こちらはレチェで販売している、オリジナルのレースになります。これをですね、しっかりアイロンでプレスしてください。まずこれが一番大事です。はい、で、まあ、余力があれば、あの洗濯のりとかスプレーのりとかでピシッとパシッとすると、 もっとピッとなると思います。それでですね、まず、こっちは右足の靴の方ですね。これを、レース表側と裏側ちゃんと確認して、こんな感じかなっていうのをざっくり、はい、長さを確認します。で、足りなくなったらいけないので、ちょっと、これぐらいかなと思うよりもちょっとぴり長めに切っておくのがポイントです。で、はい、切りました。そしてですね、靴は内側のところが擦れるので、こちらにはレースを貼らないようにして、右側側面、外側だけに貼るようにしていきます。そして一番最後の、裏側のこの靴のここですね、ここに来るレースの位置を確認して、こちらの、キュービック、はい、こちらですね、これを、丸カンで留めていきます。はい、いつものように丸カンを用意して、切れ目を上にしていただいて、3時と9時を持って丸カンをギュッとひねって開けます。はい、そして、こちらのキュービックですね、こちらを通して、一番さっき後ろに来るところを確認した、はい、レースにプスッと差し込みます。はい、そしてこれを丸カンを閉じます。キュ、はい、そうすると、まあ、こんな感じで、はい、くっつきました。両側にこんな感じでキュービックが、はい、つきました。で、ここからですね、まず靴を用意して、表側がこっちなので、こんな感じでこうレースを貼っていきたいと思います。で、レースって直線なので、このまま貼るとどこかにこう歪みが出て、なんかおかしなことになるので、ちょっとこう曲線になる部分ですね、この時このレースの部分にハサミを入れてカットして、この靴の曲線に合うようにしていきたいと思います。で、基準になるのはここですね。一番最初にこうキューピックをつけたこちら、こちらの位置をまず決めてからこう並べていきます。早速いきます。まず、このキュービックのついているこのレースの花の部分にボンドをつけます。はい、そしてこの辺かなというところにペトッと、はい、くっつけます。はい、まだ、付け直しができますので、はい、こんな感じですね。そして、この辺かなというところに、花のモチーフのところの方がレースが詰まっているので、この辺を、はい、位置を決めてどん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 貼っていきます。ここら辺ですね。ビュビュ、はい、こうギュッと貼って、ペト、はい、この辺も貼って糸、はい、こんな感じですね。はい、ちょっとこの辺からカーブがきつくなってきたので、そろそろハサミを入れないといけないですね。この辺にハサミを入れて、ちょっとレースを一部切ります。そしてこんな感じで沿うようにしていきます。はい、そしてこの辺もで、またここ一番、ここですね、ここ一番カーブがきついので、ここもちょっと上のレースを切って、こんな感じで曲げたいと思います。
ここもですね、ちょっと切って、はい、ここに貼ります、はい、でちょっとこの辺もいらないのでちょっと切って、はい、こんな感じですね。ちょっとギュギュッと押さえて、ちょっとこの辺浮いてますよね。浮いてるところはもうレースを切って、はい、そういうようにしてボンドをつけます、はいはいはい、できました、はい、こんな感じですね、はい、ちょっと黒で黒で見にくいですけど、まあ、ちょっとこのキュービックのところがポイントになります。全体的にもう少し乾いてきたら、このはみ出したところのボンドとかですね、これちゃんと取ってもらったらいいかと思います。はい、完成しました。ちょっと履いてみます。どんな感じか、まだ乾いてないのでちょっとそーっとになりますが、はい、こんな感じですね。アクセサリーばかりだったので、靴をちょっとリメイクしてみました。こんな感じですね、はい、ぜひ簡単ですので、ちょっと飽きたなと思うような靴もこんな感じで簡単にリメイクして楽しんでみてください。広島手芸雑貨店レチェの向田でした。